はい、重岡チャンネルでございます。こちらですね、だしの切った野菜だしラーメン、札幌一番のこれグリーンプレミアムということで、こちらですね、1食291カロリー、かなりカロリー低いですね。これね、ノンオイルスープ、ノンフライ麺、コレステロールゼロということで、まあね、コレステロールのみんなの方にはちょうどいい、はい、ラーメン出ましたね。というわけでね、今回ですね、こちらの方ね、ちょっと試してみたいと思います。もうすでにですね、こちら煮込んでおります。まあね、スープの方もね、こんな感じでもう用意しております。これね、スープをまあ、マスカセンみたいな感じのね、作り方です。お湯入れてね、作る感じでね、やってみたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、完成しました。こちらね、だしの効いた野菜だしラーメン。食べてみましょう。もう完全にスープはね、塩ラーメンのスープの薄さです。こちらね、じゃあちょっとね、食べてみたいと思います。いただきます。結構ね、美味しそうです。匂いがね、結構ね、だしの匂いがします。だしの匂い、何の匂いだろう。うん、かつおだしの匂いがしますね。かつお系スープかな、これ。野菜だしって書いてるのにね。いただきます。味薄っ味が薄い。結構ね、味薄いです。さすがノンオイルスープ、ノンフライもコレステロールで、でもあっさりしててね、美味しいです。僕こういうの大好きですんでね、また食べてみたいと思います。これちょうどね、お酒飲んだとちょうどいいんじゃないですか。超さっぱり、美味しいです。はい、というわけでこちらね、ちょっと玉ねぎの匂いとか鰹節しますね。ほんと薄口です。美味しいです。これぜひね、一度食べてみてください。はい、というわけでこちらですね、札幌一番グリーンプレミアム、だしの効いた野菜ラーメンゼロ、今回はね、かっこいいラーメンでレビューしました。ありがとうございます。